はい、画面の前の皆さん、こんにちは。先月でございます。今日はね、こちらですね、居酒屋ぼったくりの一環の方に入っている手羽先スペシャルって、まあこれコメントの方でね、リクエストいただきまして、じゃあまあ作ってみようということで作っていくことにします。だいたい手羽先ってちょっとね、こう甘く味がつけてあることが多いんですけど、これはね、もう辛いです。なんで辛いかっていうと、タバスコを結構使うレシピのようで、醤油と酒とね、タバスコで味をつけて手羽先を焼くというレシピになります。ちょっとね、私の方もまあ作ったことがないので、どんな風になるかちょっとわからないんですけれども、まあちょっと新しいね、発想な料理なもんですから、ちょっと私自身楽しみにしているところがあります。ということで作っていきます。はい、それではね、できましたので今から食べてみたいと思います。いただきます。タバスコのピリッとした辛みがあって美味しいです。ただ、想像よりは辛くないですね。なので、辛いのが本当に好きな人とかは、今回は醤油と酒とタバスコを同量1対1対1で作ったんですが、もうちょっとタバスコをバンバンに効かせてもいいと思います。もしくはもうその後にね、この分量で作ってもらって、食べる時に後からタバスコの方ちょっとかけてもらったりとかすると、辛さが強調されて美味しく食べれると思います。で、フライ、パウダーガーリック振ってるんですけど、それがものすごいいい味出してますね。今までのこの手羽先っていうものの新しい食べ方としてはとても美味しいと思います。
夏はどうしてもねこう軽いもの、例えばおそうめんとかざるそばとかそういうものをやっぱり好んで皆さん食べられますんで、ちょっとエネルギー不足をね体が起こしてしまいますから、夏だからこそこういう辛かったりね、揚げ物だったりとかを食べてもらうと、体の調子とか健康、まあ、エネルギーをね体に取り入れるっていう意味ではとてもいいと思いますので、ぜひ一度試してみたらもらえたらなと思います。で、詳しいレシピの方は今こちらですね出てると思いますが、こちらの方を参考にしてみてください。で、この辺にねお酒合わせようどうしようかなってちょっと考えたんですけど、タバスコっていうのはアメリカの会社が作ってるんですよ。なんですけど、タバスコの原料になる唐辛子っていうのはメキシコで作っているので、そのじゃあメキシコのタバスコ、まあ唐辛子に合わせるならやっぱりメキシコのお酒だろうということで、テキーラを使ったカクテルですね、テコニックというカクテルの方を次回は作っていきたいと思いますので、その際にはまた、ご視聴いただけたらなと思います。では次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。最後までご視聴いただきどうもありがとうございました。よければチャンネル登録や高評価、コメントの方を入れていただけるととても嬉しいです。動画撮影の励みになりますので、どうぞよろしくお願い申し上げます。先月レシピチャンネルでした。次回も乞うご期待。